最後ちょっとテコン一個だけ言っていい、うん、あのヘアビューロン、ヘアビューロンなんですけど、ごめんね逆さでもの、こうねヘアビューロンなんですけど、スーパーチャットなんか使うな、これを買えね、こうやってあのタニアにさ伸ばしてもらってるからさ、わかんないでしょ、チリッパーなんですよ俺これからだってあの梅雨ですよ、なんならもう東京なんかもう梅雨に入ってるんですけど、嫌だなと思うんですよ、もう本当に外出たくない、それだけでもう外出たくないみたいなところに、あなたはもう我々のもう強い味方、ヘアビューロンっていうね、これもう2021年春にリリースされてて、ヘアアイロンですね、こうやって伸ばすようにね、私まあいろいろ使ってるんですよ、ヘアビューロンね、これ 7D って言うんですけど、7万円します。高いですか、はい、なんで高いんですか、高くないです高くないですよ、なぜならこれはね本当に企業案件じゃないんですよ、これが俺これ Amazon で買ったんですね、噂は聞いてたんですよ、これがすげえって、で 4D もあって 7D もあって、 7D 使ってみてびっくりした、これは髪質を改善できるんですよ、だからチリパー、お前チリパーだろだぜお前らだって俺もう金髪とかもうブリッジしてるから、絶対あのストレートパーマとかできないんですよ、そんな我々にこれなんですよ、これはね絶対にクセっ気の友ですね、で7万円高い、わかる、でもね初期投資これはね実は大事なんじゃないかなと思ったんですよ、で私もう使ってまあ数ヶ月になるんですけど、まあ違います、とにかくこれ使ったらね髪質が変わるんですよ180度ぐらいまでなるんですけど、これこんだけもうヘアアイロン使ってたどり着いた結論がね、ヘアビューロンだったんですよ、この後別にあのスーパーチャットっていう死に金をね、皆さんがスーパーチャットなんかやめろ、今すぐやめろ、これを買え、これを買わなければもうね我々の髪質は、ね、改善されないんだ、一回で変わる、私の使った感じで言うと、もう一回使っただけでびっくりするぐらいに変わる、もうくだらないスーパーチャットなんか飛ばすんだったら絶対企業案件じゃないんですよ、これちゃんと俺もうなんかもう 2台ぐらい買ってですから、これ表に出る私がこうやってもし髪型が変わったとしたら、これヘアビューロンのせいなんですよ、久しぶりシャープ27、普通に終わらせたかなかったんで、ちょっとルームツアーしてみました、はい、というわけですいません、なんか雨なんか、久しぶりザライブシャープ27、どうしてもね終わりたくなかったんで、こういう形でね、ちょっとここら辺のツアーやりましたけども、どうですか、いくらももらってないんですよ俺はこれっていうね、あの紹介を、まあ最近買った中で言うとヘアビューロンっていうのが素晴らしかったですっていう紹介なんです。